はい、どうも皆さん、こんにちは。坊主でございます。セカンドチャンネルです。今日もご覧いただきありがとうございます。今日なんですけれども、私が最近ドハマりしております、お笑い芸人で作家でもある、ピースの又吉さんの YouTube チャンネル、渦っていうのがあるんですけど、その中の企画の一つで、新社会人に向けたアドバイスっていう企画があって、その中でおっしゃってたことが、まあ、新社会人ではなく私たちにえらい響く言葉だなと思ったので、今回ご紹介したいと思いますので、どうぞお付き合いいただければと思います。で、そもそもその又吉さんの YouTube チャンネルの企画の中の一つ100の3ってのがあるんですけど、それはあるテーマに沿って100個無理くりにでも何かしら出していけば100個のうちの3つぐらいは自分が今まで思ってもなかったようなことが出て、それがある一つの真理にたどり着くようなことをもしかしたら言えるかもしれないっていう、そういう企画で、これがめちゃくちゃ面白いんですけど、今回紹介するのは新社会人へのアドバイスで、その中のエピソードで又吉さんが自分の好きな作家さんがいて、でその作家さんが書く作品の主人公だとかがこう自分と又吉さんと少しこう通ずるものがある、少し似てるような、又吉さん自身が持っているであろう、かつ世間の人も又吉さんに対して抱いているであろう、少し繊細で静かで、少し影がある感じ、それがすごく好感を持ててファンだったらしいんですけど、実際にその作家さんと会える機会があったらしく、でもお話ししてみるとその作品から出てる言葉を選ばずに言うと少し暗い部分が全くその作家さん自身からは感じられなかったらしく、すごくハキハキしてて明るくて優しくて面白いと。でそのことにすごく又吉さん驚いたらしくて、そのことを伝えたらその作家さんが又吉さんに、私自分の暗い性格で周りに迷惑かけるのやめようと思ったんですよって返したらしくて、で又吉さんがそれにすごく感銘を受けて、いろいろ人生あって自分の中でこう影を落とすようなことがあっての今の自分なのに、もしそれが周りに気を使わせているのであれば、もう一度自分の心を周りに対して開いてみようっていう決断をするのはすごいことだと思う、すごく強いことだと思うっておっしゃってて、もし自分があるキャラとして定着しているのであれば、でもしそれに対して周りが若干の気を使っているだとか、なんならちょっと迷惑してるっていう状態、かつ自分が自分のキャラに依存している可能性があるなら、それはあんまり良くないんじゃないかなって又吉さんおっしゃってて、それに続く締めの言葉が、私はもしそれが分かった時点でそれを知らんふりするのはなしってルールの一つとして決めてると。それができてるかどうかは置いといて、知らんふりするのはなしっていう、こういう言葉で締めるんですけど、この分かった時点で無視はなしよっていうのはかなり力強い言葉だなと私思ってて、この喋ってる場面に関しては新社会人へ向けてのアドバイスなんですけど、個人的には新社会人だったらそのキャラ作りだとかキャラを定着させるとかキャラを形成するっていうのはすごく大事なことだと思うので、20代の頃とかあんまり考えなくてもいいと思うんですけど、自分はこういうキャラだっていうのをこう発信したところで、年上の人はいいね、こうキャラできてるねとかガンガン行こうよみたいな感じで優しく見守ってくるだろうし、同年代の人は同じステージだから何とも思わないだろうし、年下の方から見るとキャラはっきりしてる方がこの人こういう人なんだって分かりやすいと思いますし、なので新社会人プラス30歳ぐらいになるまではそのキャラ作りっていうのはすごく大事な場面だと思うんですけど、これがね30代に入って30半ばぐらいになると自分のキャラっていうのが結構固まってきてる段階だと思うんですよね。なので基本的にどんなことがあっても自分のキャラに沿った言動だとか立ち居振る舞いだっていうのがもう何回も何百回も何千回も言ってるしやってるので、こういうシチュエーションだったらこういう反応をするっていうのが無意識にできるようになってると思うんですけど、自分のキャラに即したものに関しては。でももしある時点で自分のキャラで他人に若干の迷惑がかかってるだとか他人に気を使わせてるって思ったんだったら、30代半ばぐらいになったらそれを見ないふりしてそのまま進むんじゃなくて、できるかどうか置いといて向き合う姿勢を取るだけでも、無視しないだけでも今後の時間の過ごし方かつ自分の人生に何が起こるかが変わってくるんじゃないかなと思っておりまして、
これ結構肯定的な見方と否定的な見方できると思うんですけど、どっちもどっちなので、20代とかだったら岡本太郎さんの本とか読んで、自分の中に毒を持つとかいろんなたくさんのいい本がありますけど、あの方はもう完全に突き抜けてる人なので、もう自分を爆発させろと、この他は気にするなみたいな感じで、もうすごくパワフルで力強く太陽みたいな生き方だと思うんですけど、20代は結構こういった熱い言葉にグッとくる傾向あると思うんですけど、実際に岡本太郎さんみたいにもう突き抜けることでたどり着ける境地はもちろんあると思いますし、でも一方で、もうミーム化してるビッグダディの子だくさんの方いるじゃないですか。でも画像がもういろんなところに出回ってますけど、前後の文脈わかんないですけど、俺はこういう人間だっていうおそらく番組の何かの一幕があると思うんですけど、それを見てって思う人もいると思うんですよね。なので分かれるとは思うんですけど、どっちも強いと思うんですよね。岡本太郎さんみたいに、もしくはビッグダディみたいに突き抜けること、これが俺だって言って生きていくことと、分かった時点で無視はなしって思ってそれに取り組もうとすること、どっちもしんどくて、どっちもすごく強い生き方だと思うんですよね。私を例に出すと、一番手っ取り早いのはお酒なんで、お酒の話をすると、20歳から34歳ぐらいまで浴びるほどお酒を飲んでおりまして、で自分の中で普段は真面目だけど、飲んだら性格が変わる。で自分の中では性格が変わるっていうのは、話しやすくなるだとか、ちょっと緩まるだとか、そういうのが自分の中でもキャラとして定着してて、そういう人間として生きてきたんですけど、前の職場で退職前に上の方と面談して、君はどこでもうまくやっていけると思うよみたいなことを言われた時に、そうですね、お酒さえ一緒に飲めれば誰とでも仲良くなれる気がしますっていう返事をしたら、いやお酒は控えた方がいいと思うよって言われて、この一言私すごく覚えてるんですけど、今になってお酒が入れば誰とでも仲良くできるとかなんとかなるとかっていうのは自分のイメージだけで、実際はそのキャラが周りに対してしていることと自分が抱いているイメージに誤差が生まれている可能性は高いんだなと、今更ながら又吉さんの言葉と元上司の言葉をつなげて思いまして、よくよく振り返ってみますと、この上の方とも私何回か飲みに行ったことがあるんですけど、仕事の会食だとかでももうただ酒なんでもうひたすらに飲んでたわけですよ。飲むことがいいことだみたいな、雰囲気をもっと柔らかく、ただの言い訳ですけど、場の雰囲気を柔らかくみたいな感じで、でも案の定ただ酒なんで飲みすぎて、子会社の社長さんが主役といいますか いてくださるのに、普通に私飲みすぎたのでそのまま消えるとか、そのまま帰っちゃうとか、台湾の出張でどえらいいいレストランではちゃめちゃに飲んで、最後の記念撮影でそのフランチャイズの社長とその上司と並んでたんですけど、私が入って肩組んでイエーイみたいな感じで写真を撮ってしまって、後々私の所属してる部長から注意受けたりだとか、本当気をつけてって言われて、その気をつけてっていうのは大人の方たちが酒の席もあるし、坊主くんだからってのもなんかあったのかもしれないですけど、もう完全に周りに気を使わせ、迷惑をかけ、ハラハラドキドキさせるようなことを今考えるとしてたなと。でもその時の自分の中では自分のキャラがあるから、それに依存じゃないですけど、お酒飲めばなんとかなるみたいな感じの、お酒飲んでからが本番だみたいな、なんか謎の思考をしてたわけなんですけど、前の職場だけじゃなくてYouTube パートナーの渡るくんと一緒に暮らしてた時も、もう本当にひどい言動をし、ちょっと言葉にできないぐらいの粗相をしてしまったことが多々あるんですけど、それに関してはもう単にダイレクトに非常に迷惑をかけてたっていうのがあって、でもそれがアイデンティティの一つになってたので、自分は酒飲みだっていう、酒飲んだら陽気に変わる、自分の中で勝手に陽気に変わるって言ってますけど、酒癖が悪い人間だったんですけど、でも今更変えれなかったっていう面があって、で前の動画で断酒から1年経過したらどうなるかっていう動画出したんですけど、何が起こるかと言いますと、今まで20歳から34ぐらいまでずっと飲んできた期間に、私がやらかした覚えている限りのおそらく数倍あるであろう粗相と、失礼な言動をもう日々日々後悔している。でその後悔の念が日々強くなってきている、それがまだまだ消えないんですけど、もっと時間が必要なのかなとは思うんですけど、それが誘拐するタイミングっていうのは。でももしかしたらそれが早まるかもしれないのが、この又吉さんが言ってた分かってるなら知らんふりはなしよっていうのを、私の場合は
お酒を今例にとってますけど、お酒っていう直接的な私が粗相をする原因が取り除かれているので向き合ってはいるんですけど、さらに意識することによってもっと自分の何か根っこにある変なコンプレックスみたいなのが見つかるかもしれないっていう予感をしていて、うまくいかないかもしれないけどそのスタンスだけは取っておきたいなっていう心持ちになっておりまして、今一番分かりやすいそのお酒を飲んだらキャラが変わるっていうのを例に出しましたけど、他にもシラフの状態でもいくらでもあると思うんですよね。私の場合他で言うと、自分からのアプローチが下手だとか、街のせいになるだとか、そのくせ結構飽き性なので、この2つはもう私すでに認識してるんで、無視はしないと。変えれるかわからないけど変えようと思ってこれからやっていきたいと。これがね、スタンスを取るだけだったらそこまでしんどくないんですけど、そこからちゃんとスタンスを取ってちゃんと無視はなし、変えるぞっていう一歩はなかなかね、一歩一歩しんどいので、さっき言った岡本太郎さんみたいな、もう周りは関係ない、自分は自分だ、突き抜けろっていうのもすごい強いことだと思うんですけど、認識した上でいや変えますっていうスタンスを取るのも非常に強いことだと思うので、どっちも違ったしんどさがあってどっちもすごいことだと思いますね。だいぶこんなこと言ってるとまさにミッドライフクライシスだなと思うんですけど、この年になるといろいろとね、やらかしてきた時間と引き続きやらかす可能性の時間の長さとっていうのも考えるとね、自分で主体的に選んでどっちのスタンスでいくか、それ後々全然変えてもいいと思うんですけど、日々決めていかないとなと思うような年代になってきましたね。もうね、この年になると誰も何も言わないので、いろんな意味でそれ変えた方がいいよっていう人は本当に珍しいでしょうし、みんな大人なんでみたいな感じ、ああいう性格だしっていう、私も他の人がなんかそういう言動しててもみたいな感じになると思うので、それに関しても誰も私たちに何も言わないし、かといって私が今こうやって認識してるんだったら見ないふりなしと思って意識して変えても、おそらく周りは何も言わないと思うんですよね。そこまで多分感じられるようになるまでまたさらに時間がかかると思うので、10年経ってみたら今思えばだいぶ変わったよねって言われるかもしれないですけど、そういった意味でも言われないし、かといっても自分は自分って言って突き進むのよし、知らんふりしないと思って変えてみたけど、やっぱりちょっともう少し修正しようと思っても、その変化に関しても自分が気にしてるだけで他人は多分何も言わないと思うので、もう自分で決めるしかないんですよ。多分誰からももう何も言われない年齢になってきてると思うので、これ見てる方多分30歳以下の人って結構少ないと思うんですけど、30歳以下の人だったら何も気にしなくていいと思います。いろんなところに行って自分のキャラを、作っていい年代だと思うんですけど、私ぐらいの年代の人が一番多いので、もう自分主体でどうするか、今の現段階だったら又吉さんの認識してるんだったら変えようっていうのがすごくすごいシンプルなんですけど、だよねと思ったので、共有した次第でございます。ということでちょっとシリアスになってしまいましたけど、シリアスになったかな、私のお酒での失敗談も踏まえてちょっと引き続きそんな感じでやっていきたい年頃でございます。完全に中年クライシス来ておりますね。ともあれ又吉さんの渦っていう動画チャンネルすごく面白いので、このエピソードが入っている動画は概要欄にリンク貼り付けておきますので、ぜひともご覧いただければと思います。はい、ということで今回もどっちだけでございましたけども、ご視聴いただきありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。またね。